日ごとの糧、2024年7月18日。彼は私を慕う者だから、彼を災いから逃れさせよう。私の名を知る者だから、彼を高く上げよう。詩篇91編14節。思い煩いは何もかも神にお任せしなさい。神があなた方のことを心にかけていてくださるからです。ペテロの手紙第1。5章7節。慕うという言葉が出てきましたね。この日本語の意味するところは、まあ、いわばその上下関係においては、下の方に位置すると思われる存在が、自分よりも上、あるいは上位にいる存在に対して、尊敬を持ち、愛情を持っている一つの表現ですね。慎み深さを持った愛情表現といいますかね。よくよく考えると、私たちはそんなに簡単に神様、私はあなたを愛しますというふうなことっていうのは言えないんじゃないかなと時々私感じるんですよね。愛するという言葉、これ日本語に限ってるんだと思うんですけども、愛するという言葉の背後にあるその支配的な意識といいますか、同等の意識というか、あるいは好きとか嫌いとか、それを表明するための用語的な感じというのはとても多いような気がして、まあこれは多分私の個人的な意見、感想なんだと思いますけど、慕うという言葉の中にある、その慎み深さとか、尊敬の念というのは実はとても大事なもののように思うんですよね。神様と私たちとの関わりを考えるとき、神様、私を愛します。もちろんこれは全く間違いのない、問題のない、言い方なんですけれども、でもそこに本当にこう尊敬の念を込めてという日本語を探したとき、慕うという言葉はとても重要な意味のある言葉のように思います。ペトロの手紙では、神が私たちを、私たちのことを心にかけていてくださるという言葉が出てきますね。この心にかけるという表現も、愛してくれますというのとはちょっと違う感じがしますよね。心にかけるというのは、いつも念頭に置いている、目をかけ、心に留めていてくれるという意味ですね。好きとか嫌いということよりも、もう少し現実的な支援、励まし、慰めがそこにあるように、そんなことが予測できる表現ですよね。私たちは神を慕い、神は私たちのことを心にかけていてくれる。この関係というのは、あるいはこの関係を自覚できるというのは、極めて健全なものだと思うんですよね。神様に対して極端なその愛の自己主張というのはなくても良いような気がしますね。今日の言葉ゆっくり味わってほしいなと思います。良い一日になりますように。
歌います。あなたを愛し歌います。昔も今も変わることなく愛にあふれる我らの主、私はあなたを慕います。あなたを愛し歌います。あなたを愛し歌います。